出し手と受け手の両方の意思が大事ですからね、まあ、あれ一つで本当にチャンスになりますから、はい、鈴木優斗が出てきて打った23分、井端追いつきました、1対1。この間から見事なタイミングで入ってきましたね、はい、ただこのワンタッチのシュートはこれ本当に難しいシュートですけども、はい、よく合わせました。これショートバウンドに足に当てるのでおそらく